2014年度一般社団法人淡路青年会議所第52代理事長原田博之が皆様にご挨拶申し上げます。2014年の年頭にあたり、謹んで新年のお喜びを申し上げます。私は一般社団法人淡路青年会議所第52代理事長を拝命いたしました原田博之と申します。どうぞよろしくお願いいたします。日頃より私どもの運営に際しご支援ご協力をいただいております皆様方に新年会のご案内をさせていただいたところ、国政よりは内閣府副大臣衆議院議員西村康稔様、県政よりは県議会議員浜田智明様、同じく県議会議員永田秀一様、同じく県議会議員原哲明様、そして市政よりは洲本市市長竹内道弘様、淡路市市長門康彦様、そして各種団体ご代表の皆様方よりは兵庫県淡路県民局副局長鬼本栄太郎様、淡路信用金庫理事長島田武司様、一般財団法人淡路島国民協会副理事長並びに淡路島フィルムオフィス会長小畠豊様、洲本商工会議所会頭木下浩一様、淡路地区商工会青年部連絡協議会会長出雲文人様、洲本商工会議所青年部部長小谷敦郎様、南淡路市商工会青年部部長池田義久様、五色町商工会青年部部長池住康彦様、淡路医師会副会長高田康明様、伊弉諾神宮宮司本名隆様、そして同胞であります各地青年会議所よりは久武慎之介理事長をはじめとします一般社団法人神戸青年会議所の皆様、武田修平理事長をはじめとします一般社団法人明石青年会議所の皆様、山本隆弘理事長をはじめとします一般社団法人徳島青年会議所の皆様、そして最後に福井俊和 OB 会長をはじめとします一般社団法人淡路青年会議所特別会員の皆様、皆様方には講師何かとお忙しい中、このように多数のご列席をいただきましたこと、改めまして深く感謝を申し上げます。また今日
私どもがこのように活動を行っていけますのも、諸先輩方による地域を思う活動の積み重ねと、その活動に対しての関係各位のご支援、ご協力の賜物であると改めて痛感をしております。淡路市は半世紀以上もの間、淡路は一つ、この理念のもと一貫した人づくり、まちづくり活動を行ってまいりました。時代が変わろうともこの理念は決して変わることはございません。これからもこの淡路島に対し何をどうしていくのか、しっかりと正論を述べさせていただくのが私たちに与えられた使命の一つであると考えます。そのような自覚と責任を持って決して恐れることなく挑戦してまいります。そんな中、私たち青年世代はバブル期を経験せずに失われた20年と呼ばれる真っ只中を歩んでまいりました。そんな暗い世相であっても物質的には豊かであり、何でも簡単に手に入るという食い違いの中で生きてまいりました。ともすれば日々の生活が楽しければそれでいい、そのような考え方に陥りがちになります。そのような状況が続いてしまうと、組織はもちろんコミュニティ、社会においてまでもが健全な形で存在できなくなってしまう、そのようなことも否定はできません。そのような状況を打破していくために、まず他者を思いやり敬い、そして自らを育んでくれた地域に感謝し、さまざまな問題に対し具体的な行動を起こしていける真のリーダーシップの育成に努めてまいります。それと同時に共にまちづくりを行っていける同志を広く募ってまいります。そしてまちづくりにおいてですが、まちづくりの課題の原点は人それぞれ豊かさの概念が違うところにあると考えます。そしてすでにある財産が多ければ多いほどさまざまな思惑が交錯して身動きが取れなくなってしまう、そのようなことも考えられます。その状況を切り開いていくためには、この淡路島にとって何が必要で何が必要でないか、すなわち何を捨て何を守り、どのように創造していくのか、このような観点が必要になってまいります。そんな中でも決して失ってはいけないものがございます。それは長い年月をかけ積み重ねられ今日まで紡がれてきた歴史、伝統、文化に基づく在り方、すなわち淡路島のアイデンティティであります。そのような先人から受け継がれてきた大切なものをもう一度深く理解し、そして時代に即した方法で再生を行う、そうすることで新たなる創造が行われます。今こそこの淡路島の存在意義を示すためにしっかりと選択と集中を図り、明確なコンセプトを打ち出していく、その必要がございます。この愛すべき淡路島の特色を磨き上げ、どこの地域よりも魅力的で価値あるものを創造していく、そうすることによって他から見てもこの淡路島は
必要不可欠な存在となります。そしてそのような高みを目指す行動の積み重ねが淡路島島民の本当の意味での淡路島に対する誇りになるものと確信をいたします。最後になりますが、本年度のスローガンを妥協なき挑戦、新たなる1ページを刻むためにこのようにさせていただきました。同じ時代に歩む同志とともに妥協なき人づくり、まちづくりを行う、その一瞬一瞬をかみしめ挑戦してまいることで、この淡路島の歴史の新たなる1ページが刻めるものと信じております。常に JC マンらしく勇気ある選択を行い、決して逃げることなく挑戦してまいりますことをお誓いを申し上げますとともに、皆様方にはますますのご支援、ご協力、切にお願いを申し上げまして、私からの年頭のご挨拶とさせていただきます。1年間どうぞよろしくお願いいたします。